村長、起きてください、村長。もう朝だぜ。ご飯、先にいただいちゃうよ。おう、おはようさん。今度から起こすときに舐めるの禁止な。はぁ、また魚か。いい加減肉が。って、うん、ほへ。あらあら、気づかれてしまったわ、ミノト。無念です、日の恵姉様。完璧に気配を消していたのに。完璧な忍び足だったのに。さすがはカムラの里でも、指折りの強者。まだまだ、私たちは修行不足のようです。お前たちに必要なのは修行じゃなく礼儀な。勝手に入ってきちゃダメ。嫌ですわ。同じ里のよしみ、家族のようなものじゃないですか。そんなことより、そんなこと、佐藤さがあなた様をお呼びです。支度が済んだら出発いたしましょう。まあ、その声に免じて今日のところは許してやろう。なかなか愛らしいお顔をされています。巫女服と相まって、うん、まるで鏡を見ているようです。霊夢霊夢。はい、チンチンしてみ、チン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 。あー、すいません、猫子はわしわかりませぬ。ほら、行くぞ畜生ども。やだ。はぁ、なんでわしが。あらよっと、ちょ、ヨウム村民。じゃあないぜ。乗り移れる手頃な体がこれだったんだから。く、まあ、どうせ今回だけの辛抱。おい見ろ、シェンロン、シェンロンだ。参りますよ。はい。おいじじい、私には何かないんかい。たった今、文が届いたぞ。すごい、筋骨悠々なおじいさんですな。近々、百竜夜行が起こるそうだ。あ、聞いてるぜ。ドラゴンさんがいっぱい来るのでしょう。お腹減ったぜ。ついに、始まってしまうのですね。うん。50年前に里を襲ったあの悲劇、一時も忘れたことはない。あまたのモンスター、すなわち百竜、その大襲来、すなわち夜行、原因不明の災いにカムラの里存亡の危機。ふっひ、ドラゴンのお肉食べ放題だね。近いうちに砦で遠征することになるだろう。里を守らねばならん。ご心配には及びません、佐藤さん。私たち、カムラの民が日々修行を重ねてきたのは、まさにこの時のため。なんか、インターハイみたいなノリだな。姉様、早速準備に取り掛かりましょう。うん、頼もしい限り。余裕ですな。全部食べてもいいんだよね。入れ歯が落ちるぞ、ジジイ。皆さんこんにちは、村人兼お友ガルクの霊夢です。皆さんこんにちは、村長兼ハンターのマリサだぜ。やっほー、村民兼お友アイルーの妖夢だよ。今回は、このどれだけ動物をほふっても咎められない非常の世界、モンスターハンターライズでもってこの腕を磨くために頑張っていこう。こちらのどこかジブリ作品を思わせるわテイストの村、その名もカムラの里に、わしらが遠路はるばるお尋ねした目的は、強いドラゴンと戦ってみたい。強いドラゴンさんを調理してみたい。強いドラゴンくんのお肉をたらふく食べてみたい。うむ、目標はカンクリ。さっきのジジイ、佐藤さとやらが言っていた、百竜夜行とやらで、このカムラの里に吸い寄せられてくるモンスター、そのことごとくを、この私、そして、そこにいるお供に引きで持って殲滅することだぜ。引き
きはやめてくださいよ。おお、マジさ。遅かったゲコね、待ちくたびれて退屈しとったぜゲコよ。こちらの大黒様のような方が、ああ、ギルドマネージャーだとよ。ここカムラの里でモンハン、モンスターハンターとして活動するには、こいつの許可がいるそうだ。自分は五国。ここカムラの里で、ギルマネをやってるものゲコよ。ギルドへの登録はどうなってるのかって？うむ。何か試験でもあるのなら。そんなもん必要ないでゲコよ。マリサのハンター登録はとっくの昔に終わっとるでゲコ。そうゲコなんでゲコですゲコ。ふふん、ほんと。油断するとすぐにとどろいちゃうんだよな。私の名前がよ。ハンターは産経。危険な仕事ゲコからね。やる気があって体が丈夫なら基本的にウェルカムゲコよ。ああ、そうなの。ねえねえ、このカエルくん、牙があるぜ。どうやら、お団子で釣っているようゲコですが、この世界での人間とモンスターとの関係性がよく現れてるな。いつかこの牙でもってその福耳食いちぎってやろう。そんな怨嗟を秘めた瞳をしているぜ。では、カムラの里のハンターよ。これから始まる狩り生活。ガンバガンバでゲコよ。はい。その後わしらは、チュートリアル的なあれを伝授してくれる方、写し教官なる人物と軽く談笑をした後で、ふっし、美坂美琴ちゃんじゃなかった。さっき私らの宿に不法侵入かましてくれた、受付嬢の日の江ちゃん。指笛吹けばいいんかい。ですです。ふむ。ほら、こっちゃ来い。し、いいねいいね。ふむ。気分はホグワーツ。こちらのフクロウさん。フクズクという、珍しい種類だそうでござります。ハンターに癒しを与えてくれたり、それに、狩猟中に空から索敵してくれたりするんだって。ふん、なかなか愛嬌あるな。お名前をつけてほしいそうです。癒しか、よし。いいだろう、フクズクよ。今日からお前の名前はカリナだ。はい、私らのもう一人の仲間。大事にしていこうぜ。そんじゃまあ、プロローグもそこそこに。早速一狩り行ってみようぜ。クエストカウンターに座っておられるこちらの方、カツラヒナギクさんではなく、受付嬢のミノトさん、彼女がおっしゃるには、ハンターにはそれぞれランクがあるそうで、まだ駆け出しの村長はランク1。ふん、いっちゃんしたか、舐められたもんだぜ。任務をこなしていけば、村長のハンターランク、通称ホームランも上がっていって、はい、より高ランクのクエストも受けられるようになりますぞ。はぁ、やれやれだな、このベテランハンターである村長に、こんな回のクエストを受けさせようなんてよ。捕獲レベルが高い方がお肉も美味しいってトリコで呼んだぜ。村長には、さっさとハンターランクを上げてもらわないとだね。オーケーオーケー。任せておくがいいぜ。どれ？記念すべき最初のクエストはこいつ。カラカサの妖怪、明けのシルムとやらの討伐にするかい。あ。村長、そういえば、受付嬢のミノトさんが、クエストは最大で4人まで、協力して受けられるともおっしゃっておりましたぞ。ははは。同時にこの姉ちゃんはこうも言っていたぜ。腕に自信があるのなら一人でもってな。あれは一種の挑戦状だろう。メーカーから私へのな。ん？ねえねえ村長。はいはいなんだい。さっきから嫌に自信ありげだけど、モンスターハンターのご経験、おありなんです？うむうむ、もちもちろんろん。おお、ちなみにどれくらい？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 ふむ。それは、実に哲学的な問いかけだな。あの、もう一つちなみになんだけど、やってたのって、どれよ？確か、そう、これだこれ。オフ？プレイ時間は、1500秒くらいかな。あ、ごめん村長。私、ちょっちお腹の具合が悪いから里のお団子屋で待ってるぜ。わし、ちょっとカムラの里に忘れ物が。さあ、出発だ。いざ、出発だ。はは、皆の者、私に続け。ああ、吐かない。美人白名って、本当だったんですな。こんなことなら、カムラの里にあったお団子屋さん、先に言っておくんだったぜ。一ついいか、こんなこと言うとあれなんだが、この雰囲気、この手探り感、ものすごくワクワクしている自分に、驚きを隠せないでいるぜ。はぁ、まるでそう。初めてポケモン赤を、くっそ重いゲームボーイでプレイしていた頃の、あの童心の夏を思い出す。体力満タンの時に飲む、回復薬美味しいかい？ああ、たまらねえぜ、はさそうだ。そう、いました、何かいましたぞ。ドラゴンっていうより、なんかアルマジロの進化系みたいな子だぜ。今回のハント対象は、その見た目を指してカラカサに例えられているモンスター。あれじゃあカラカサっていうより通りだぜ。ふん、どうやらあのアルマジロさん、このわしの軽やかすぎる動きにはついてこられないようですし、お肉も硬そうだし、スルーしてもいいんじゃないかね。はは、背中がガラ空きだぜ。は尊重。ヨガメランキングで言うと、私、霊夢、そんでもって、ビリッケツで尊重。当たってないんだぜ、攻撃がさ。待て。これからだこれから、まだこの剣が体に馴染んでいないからあれだが、ほら、ね。当たってないんだよな。尊重、邪魔です。何の、見るがいい？
今のが高等テクの小中ケミ。ここカムラの里の周辺には、カケリムシなる固有のハムシが生息しており、そのハムシの力を生かして、様々なアクションをこなすことが可能だ。ふっ。な、私の動きの優雅さに恐れをなして、あのアルマジロも逃げおったぜ。言ってても虚しくならない？ならない、楽しくてしょうがない。様々なアクションとはいうものの、先ほどの受け身以外で、村長がカケリムシさん、活用されているところをまだ見ていないんですがね。ふっし、見て見て、私は猛骨を掴んだぜ。ちなみにこれが鉄虫糸技、鉄柱主義です。この画面下にある小中ゲージを2個使って繰り出せる、必殺の奥義。早く繰り出してよ。そうか、わかったぜ。これはバグだな。虫だけに。なんか発動条件があるんじゃないの？ああ、おそらくだが、こりゃあれだ、カウンター技的なあれ。おい、今の爆弾、明らかに私を狙っただろ。なんだ、フレンドリーファイアはなしかい？一瞬、あ、これで帰れる、って思ったんですがね。大丈夫だって。ほら、私の動きもどんどんそのキレが増してきている気がしないか？しない？見えた、これが適当に世界。うは、い、刻み分けか、アルマジロ君。ちょっとだけ動きがのろくなってきたかな。ああ、我ら3名でもって、これだけ打ち込んでいるのだから当然だな。ダメージのほとんどはわしとヨウム村民です。村長、そっちに誰が。見えているぜ、これで決めてやろう。花のごとく。え？まだまだ。開いた。怪我人なんだからよ、もうちっと高成長に。運んでもらえるだけで十分でしょ。ですです。おう、お前たちも無事だったか。ひ、私らの足なら。はい、トンズラ国ぐらいならわけないようでござります。どうやら、狩猟中に瀕死になると、お空から偵察してくれているフクロウではなく、服属のカリナさんを通じて、ハンター協会の猫さんたちが救助に来てくれるようです。村長を身ぐるまで運搬してくれてた猫くんに聞いたけど、一度のハント中に、2回までなら倒れてもまだ大丈夫なんだってさ。なるほど、3ノックアウト制で、3回目に倒れると任務失敗ってわけか。もちろん、その前にリタイアして、里に帰ることもできるぜ。ですです。聞くところによりますと、カムラの里には、村長のようなペイペイの新米ハンターさん向けに、戦い方を学べる修練場もあるらしいですぞ。ふぅ、あのなぁ、一徳が、これまでのあれはそうあれだ。演技だぜ。え？演技？このご時世だ、ただ幽霊にモンスターを狩るだけのあれなんと、世の中に溢れているに違いない。だが、それだけではあかん。ちゃんと悪いお手本も、一度は見せておかんとな。へぇ、そうなんですか？まったく気づかなかったぜ。さあ、始めよう。本当の狩りってやつを、行くぜおこっけい。活目するがいい？無事になった私の闘争は、本当に一瞬で終わるからよ。二回目はカットでござります。帰ろうぜ。はい、それでは、意気揚々と挑んではみたものの、決して甘くはないモンスターハンターの洗礼を受け、リベンジのために、修練場にて特訓に励む村長のお姿を映しつつ、今回はここまでだぜ。ご視聴ありがとうございました。次は勝つぜ。